行くぞ。ようやくあの肉が食えるのか。おなし、しばらくお供えを忘れておったろ。この世界には食いしん坊キャラしかいないのか。でも帰り方もわからない異世界でいつもと同じ飯が食えるってのは贅沢だよな。おかわりだ。はいはい、異世界も悪くないな。